今回は先日、バイクのね、事故がありました。まあ、高校生ぐらいの、女性が、ちょっとこの今写真に写ってる箇所が、事故現場だそうなんですけども、ここ、僕も自転車とかでよく走ったところなんですけど、結構ね、このカーブ、ちょっと夜になったらちょっと分かんないようなね、ところなんで、まあ昼間は絶対に、まあ、事故らないようなところなんですけど、ちょっとカーブが終わったところでちょっとこう見えなくなった時に、ちょっとまっすぐだと勘違いしてね、ガードレール突き破ってっていうこともちょっとありえなくはないなっていう事故現場なんですけど、そして今回その事故のあったバイクなんですけども、その落札済みっていうのが書いてある、その人なんですかね、その人の画像でもその16万点になってくるとね、結構高いですよね。そう考えるとね、金どうしたのっていう感じはあります。そしてその方のツイートを今回ですね、振り返っていこうと思うんですけれども、ね、8月に納車して、なんかね、まあ確かに買ったばっかりだといろんなとこに行きたくなるっていうね、衝動っていうのはあるんじゃないかなと思うんですけどもね、ちょっといたたまれない、事故になってしまいましたよね。高一みたいですね。本当にご冥福をね、お祈りしたいと思うんですけれども。だからね、もっと違う趣味とかね、まあ、高校生ってなるとやっぱり違う趣味は、まだバイクはちょっと早いんじゃないかなっていうね、もっとなんか違う趣味を見つけられなかったのかなって思ったり。本当にこうなんか頻繁にね、行ってるイメージは。あとなんかプレゼント企画とか結構リツイートしてたんですね。そうなんですね。また前澤さんのツイートリツイートしますけど。なんかこういう人ってお金が欲しい感はすごく出してくるのはなんでなんでしょうかね。いつも走る人だ、だってアイコンもね、バイクにしてる、してますよね、バイクにしてるぐらいですから。まあ、昼間だったらね、まあ確かに、まあ迷惑にならない範囲で、まあまあね、大勢で行くっていうのもいいんでしょうけど、まあ、まあ休日とかね、まあ、たくさんツーリングしてますよ。37キロ走ったりとか、すごいな。まあ確かにバイクだったら37キロっていうのは、まあ、そこまでっていう、まあね、感はありますけれども、こんなに頻繁にね、すごい使ってますよね、浪費が激しいというか、そこのお金はどこから入ってくるんでしょうか。すごいバズったツイートもあるんですね。中型二輪の免許証。女子高生ライダーみたいな。
ね、まあ、確かにかっこいいといえばかっこいいですけども、インスタも、それまでは別にそういう興味を持ってただけ、あ、なるほどね、もう興味持ってても即誕生日になったら取りに行ったって感じなんだ。あ、なるほど。そうか。なんか他に趣味とかなかったのかな。まあそうね、神奈川といえば二俣川の試験場ですよね。さんもいてね、順風満帆だったと思うんですけどもね、ね、おばあちゃんとかも悲しんでると思いますね。そうか、バイトしてるのか。でも自殺とかではないんで、そういうの関係ないと思うんですけど、なんかそういう闇めいたことは全く感じられなかったので、こういうところはからこういうツイートがもあるんですね。こういうなんかネットでのやり取りでのトラブルってちょっとまあ10代とかで多いイメージはありますか。 だからちょっと早めに始めちゃう人とかね、そういうのにこうトラブルに巻き込まれて、ね、特にそのなんて言いますか、出会い系とかでね、うん、被害に遭ったりだとか、そういうことも。教習のこととか、あのね、その人間関係でのそのトラブルの話とか、そういうツイートが多めですよね。ブロックンヌとかね、やっぱ、まあ常にそういうなんだろう、バイク仲間を探し求めてるから、まあ逆に言うとその何でしょう、高校生狙いの人たちにバンバン誘われるっていうね。だからもちろんその免許を持っている人がかなり年上な人が多いっていう、まあ年上、ほぼ全員年上ですからねってなってくるとね、まあ、そういうトラブルがね、やっぱり見えないところで起きてるっていうのがね、あるのかなって思いますね。なんかね、そういうトラブルが
多い感ありますね。DM でのやり取りでね。そして一番遡ってくると5月の後半という形になりますね。まあ最初はこうバイクを決めたりとかね、そういう感じなツイートでした。いや本当にいたたまれない事故で、あそこはね本当にカーブが厳しいんで、ツーリング気をつけていただきたいですね。